もなさを笑ってる。でも多分なんか分かる人が見たら面白いやろ。俺はさっき起動してる時ラファエルのブラカンのマットブラックのラッピングを剥がしてクソしょうもない楽しい。オレンジに戻ったラファエルがご飯食ってる間にマッティング探してオレンジになってでクソダサいやんこんなん僕かんでええやんランボルギーニの調整色が盛大に見せられて終わるラファエル問題児だからめっちゃ綺麗だね900万ぐらいする気がしましたぐらいいいやろ。カーパーツとそのクリップルホイールがだんだん出てきてるんだけど